本日令和5年9月7日午後2時からですね、ジャニーズ事務所のいわゆるスキャンダルをめぐる記者会見が行われました。記者会見に参加したのは、藤島ジュリー元社長、前社長と東山紀之新社長、そしてジャニーズアイランドの、命、この3人と、あとはジャニーズ事務所の顧問弁護士さんですかね、この4人が同席しましての記者会見でした。記者会見の内容はあらかじめ昨日あたりからですね、各種ネットニュースになっていたように、東山紀之さん、東こと東山紀之さんが新社長になって、藤島ジュリー景子社長は退任すると、今日の発表では9月5日をもって引責辞任ということで、古参の番頭さんみたいな社員さんの白橋さんだったかな、この方も9月5日をもって引責辞任ということなんですが、これジャニーズ事務所という会社は 100% 藤島ジュリー景子社長、前社長の持ち株会社なんですね。なので仮に社長を辞めますと言ったからといって、いろいろな手続き上のことというのは事実上のオーナーが藤島ジュリー景子社長になるので、これ全て片付くまでは、一応代表取締役という形で残りますと。まあ、ただしこれは代表権というか、その一応立場はあるけれど会社には口を出さないと、まあ、このように明言しておりました。私が注目したのは、まあ、これ結局どうにもならないというか、被害者加害者があっても、これ法的にどうこうできることとできないことがあって、ぶっちゃけて言うと、これ法律的な話で言うとほとんどできないんです。あらかたのものが時効になっちゃっていたりとか、訴求法になっちゃうんでできない。ただその中で東山紀之新社長の方は、これは法的な範囲を超えて被害者の方たちにいろいろな支援をしていきたい、保障をしていきたいというお話をされていました。記者会見を見ていてですね、なんだかちょっとこれおやおやって思うところが多数ありました。記者との質疑応答の時間になりました。記者の質疑応答、司会進行を務める女性の方がですね、多くの方の質問をお受けしたいので、一人一問一答という形でさせてくださいということで、はーいと手を挙げて指名された女性、新聞赤旗、新聞赤旗、あれいきなり新聞赤旗ですか。いきなり新聞赤旗ですか。 TBS 報道特集、村瀬さん、史上偶然の性加害について、これジャニーズ事務所としてどう思ってんのかみたいなね、ことを言っておりますけど、あれ TBS の番組にもジャニーズ事務所のタレントさんいっぱい出てませんでしたっけっていうところ。そしてこの TBS 村瀬さん、報道特集村瀬さん、一人一問という、そういう正し書きのある記者会見なのに2問しておりました。2倍としておりました。ただ結局この被害について東山紀之さんの説明としては、まあ、もちろん噂は知っていたけれど、まあ、自分自身こういうことを尋ねることが正直言うとできなかった。雑にまとめるとそのようなことをおっしゃっておりました。いろいろな報道があったことも知っていた、ただジャニーズ事務所の中でそういうことを質問すること、声を上げることができない空気感があったということ。考えてもみれば、少年隊の東といいますと大スターですけれど、所属事務所のタレントさんなんですよ。そうするとそれについて尋ねることができなかったということ、まあこれについていろいろなお考えがあると思います。ただ私そういうところはあるんじゃないかなと思います。続きまして TBS 高柳さん、この方アナウンサーですかね。でこの TBS 高柳さんが認識した時期はいつかということで、これに対して東山紀之さんが、噂は知っていたが報道は見ていなかった、まあこのようにお答えになりました。これについて命も答えてまして、僕が小学校6年生の時にジャニーズ事務所のお世話になりました、噂はありますで、実際そうなったらどうしようなんていう話をしていました。ただやっぱりそういうのなんか聞いていいのかな、聞けないのかなっていう中で、一番僕たちが気にしていたことは、もっと踊りが上手くなるにはどうしたらいいんだろう、どうしたらもっとパフォーマンスができるようになるのか、そんなことばっかり考えていた。まあ、確かにそれはその通りですよね。
スターになりたいと思ってそういう活動をしているのは、小学校の時に野球チームに入って、あるいはサッカーチームに入って、まあ、そういう感覚なのかなというふうに私は受け止めました。そういうやり取りがあって、司会者の方が一人ずつ指名をしていく形の中で、俺を刺せ、あの方について、ルールを無視してうざがらみをしている人物がいました。この人物、うざがらみをしていた人物、誰か、元朝日新聞の緒方俊彦さん、現在あの東京新聞の望月優子さんとアークタイムズなる YouTube チャンネルをやっております緒方俊彦さん、岸田総理にあの G7 サミットの閉会にあたっての記者会見で、逃げるんですか、答えてくださいとかやった、あのうざがらみでおなじみの緒方俊彦さん、順番無視して、ルールを無視してうざがらみの質問をしておりました。まあ、これについては一人挟む形で、質問を受け付けました。その中でこの緒方俊彦さんが、東山紀之さんは厳しいという噂もあった、話もあった、まあ、つまりはその性加害側に立っていたんじゃないかというような質問をしましたが、これに関しては、東山紀之さん明確に否定しておりました。私自身、それはジュニアに対してですよね、私はそれを性加害をしていませんと明確に否定していました。その中で緒方俊彦さん、藤島ジュリー景子社長に対して、株式を減らすとかそういう選択はないのか、これですね、いやこの後順序後になるんですけれど、 BSTBS の赤池って言ったかなという女性が質問していて、この人物もうざがらみしておりました。今藤島ジュリー景子社長が 100% の株主なんですよ。でこれ一説によりますと、数年前の話なんですけど、ジャニーズ系の売り上げが年間1000億あるとかっていうんですね。この1000億の売り上げを立てる会社の株式というと、結構な金額になるんですよ。これを譲渡するとなると、まあいわば手放す、ジャニーズ事務所に対して手放しますからということで差し出したとしても、今度そうするとジャニーズ事務所側の方が膨大な相続税というか、まあ譲渡とか、まあどういう形にするのかっていうなんですけど、とにかく金額が莫大になるって推定されてるんですね。なのでこの短期間の中でちょっと決めることができないっていうのが本当のところなんですよ。ただこれについてアークタイムズの緒方俊彦さんにせよ、 TBS、BSTBS の赤池さんにせよ、あなたが必要に絡みついていた資材はと BSTBS 赤池さんがおっしゃっていたということは、要は藤島ジュリー景子社長のお金出せと、それ吊るし上げじゃないですか、吊るし上げ。続きまして指名されたのが、 YouTube 番組一月万冊をやってる丸々ですと。YouTube 番組一月万冊について解説しよう。朝日新聞の佐藤明さんですね、元朝日新聞の佐藤明さんなんかとやっている、まあ安倍川系番組が一月万冊でして、まあ、これがですね、あの週刊文春のいわゆる木原事件、私この番組で盛大にこの番組で紹介して盛大に攻撃をされましたが、いや失礼しました、ご批判を受けました。あの佐藤誠さんですか、佐藤誠警部補、あのお気持ちの表明の記者会見で、私もいろんな YouTube 番組見ててですね、あの佐藤明さんとかって言ってたのが、まあ、これとこの方と組んでいるのかなっていう感じで、よく YouTube 番組やってるのが一月万冊、この一月万冊、ジャニーズ事務所の名前を残す方向で今検討しているという東山紀之新社長に対して、このジャニーズってもう最大の性加害の、もう過去最高の、史上最悪の性加害である、そのジャニー喜多川氏の名前を残すということは、例えばですよ、ヒトラー株式会社だとかスターリン株式会社なんてないでしょ、その名前を残すというのはどういうことですかと、お気持ちの表明しておりました。まあ、もちろんヒトラーに関しては海外的にはアウトというところがありますけれど、スターリンに関して言いますと、スターリン株式会社ってあるですよ、ある。さらに言いますと、遠藤道郎さんがやっていたバンドのザ・スターリンっていうのもありましてですね、あるんですよ、ある。ただそれとイコールなんですかという話、比較するもの間違ってませんかと。そして続きまして、質問に立ったのがビデオニュースの神保哲夫です。ビデオニュースの神保哲夫さん。
こちらもですね、空前絶後の政治権でなんかね、強い言葉で威嚇をしてという感じになっておりまして、ほうほう、ビデオニュースの神保哲夫さんですか。なるほど。白がこう言ってます。左翼ばっかり。はい、今回この記者会見をこれでこの番組で、まあ、生配信でお届けしようと思ったのは、出てくるやつ、出てくる皆さん、みんなこんな人たちだったんです。ビデオニュースの神保さん出ました。もうそろそろね、もう卵出尽くしたかな。はい、そちらの方、フリージャーナリストの、鈴木エイトです。鈴木エイトさん、こんなところ出てきちゃいました。鈴木エイトさんと言いますと、あの旧統一教会の問題をめぐりまして、今をときめくジャーナリストとなりました、あの鈴木エイトさんです。あれ、この人芸能なんか何知ってんですかって感じ。さあ、それではどんなことを質問するのかなと見ていたら、東山紀之さんはかつてサンデーライブの中で、ご自身が司会を務めているサンデーライブの中で、あの元 TOKIO の山口メンバーが、まあ、こうした事件を起こした時に、その被害者の方が、まあ、お父さんみたいと思っていた山口さんのところにトコトコって行った、まあ、そのようなお父さんと思っていた人の気持ちを、その被害者がそう思っていたことに対して本当に申し訳ないと思っている、まあ、そのようなことを東山紀之さんお話しされておりました。あの時はその発言、お父様と思っていたようなというその発言、何かを匂わせて東山紀之さん自身のメッセージ、シグナルを出していたんじゃないでしょうか。ないか。東山紀之新社長、シグナルは出していないです。まさに瞬殺。お気持ちの表現、鈴木エイトさんのお気持ちの表現、完全論破。しかしこれ、ビデオニュースの神保哲夫さんにしても、一月万冊とかアークタイムズはジャニーズ事務所ここら辺ずっとやってるんですよね。ただ芸能とかと関係ない方たちがやってきていて、なんだかね、ジャニーズ事務所のその被害をどうのこうのとかやってる人たちのところに木ぼたね、ペンライトなどなど、まあ、いわばこんな人たちの影がちらほらしているんですが、今日それが見える化しておりました。被害を訴えて、売り上げの 3% をお金ちょうだい。何かに似ている。何でしょう。この鈴木エイトさんの発言と前後してですね、東山紀之社長、ここで法を超えた対応をしたいと思いますと。まあ、つまり法律論で言った時に、ほとんどが時効であったり、その当時の法律的には裁けないものだった。なので法を超えた対応をという流れで、東山紀之新社長、夢を諦めた僕と対話をしていただきたいと思います。その被害者と名乗る方たち、当事者ですね、に対して語りかけていましたので、やはり東、やりたいことまだあったんじゃないでしょうかね。しかしそれを諦めてジャニーズ事務所の社長になるということ。ニコ動の七尾さん、俺たちの七尾さんは、まあ、いろいろな質問がありましたけど、ここはちょっと角度を変えまして、ファンの皆様についてメッセージはないでしょうか。よ七尾、まとも。これについてですね、東山紀之新社長は本当に申し訳ないと。そして藤島ジュリー景子前社長は、タレントはいろいろと言われてますけれど、そういう被害があったから売れたとかではなく、一生懸命やっていて、そして活躍しているんです。なので本当に申し訳ないと思っております。ただできればこのジャニーズ事務所のタレントさんを、タレントをみんな応援してほしいと。七尾、さすが。そうこうしているうちに、ギャースか、騒ぐ声が聞こえてきました。基本的に記者会見はみんなマイクが渡されて、そのマイクを通して質問の声がメディアに乗っかる、そしてそれに対して返事をするっていう形なんですが、ギャースか声が聞こえてくるんですよ。私、声の方に耳を傾けてみました。まあテレビなんですけどね。ギャースか。はい、東京新聞望月磯子記者らしき人物、質問の順番無視って、ギャースか質問しましたんで、まあちょっと順番ですよって言ってるんですけど、またギャースか騒いでいる。
そして番頭参画の白波瀬さんだったかな、がこの場にいないのはおかしいと思いますからマイクを渡されて始まりまして、もう超高絶という演説が始まりました。望月磯子ワンマン処方の始まりです。この望月磯子記者らしき人物、ジャニーズ事務所の、元メンバーですかね、元所属していたタレントが昨日日刊現代の方のネット記事の方でいろいろなことを言いました。ただしこれ片側の方の意見なんで、この番組では今この時点では取り上げません。この後も長い演説が続くんですが、一つだけ紹介しておきますと、望月磯子さん東のファンだったそうです。やだ恥ずかしい。いきなり東山さんのファンだったんですがとても残念です。知らねえよ。お気持ちの表明。そして東山さんは忘れているかもしれませんが、加害者の方はこう言っています。嘘かどうかに関してはこれをちゃんと向き合うべきじゃないんでしょうか。いやだから忘れてるってお前が言ってるだろって、あなたが言ってるでしょって、忘れてることを答えられるわけないでしょって話ですから、ジャニーズ事務所を擁護するつもりはないんですが、この吊るし上げがあまりにもひどかった、そして大半がお左翼様だった。これをですね、エンタメのジャニーズ事務所としての忖度じゃなく計算が働いたんであれば、ニュースやワイドショーがバッチリ生中継する2時台3時台のところに、そうだあいつら出しておこう、こんなこともあろうかと、こんな人たちを出しておこう。そうするとジャニーズ事務所に対する同情が芽生える。よし、これでジャニーズ事務所一発逆転なんてね、そういう計算多分なかったと思いますよ。ただ一個だけどうもテレビの側の狙いがありました。皆様と最後にこのジャニーズ事務所の記者会見の速報的なお話で共有しておきたいことがあります。あの視聴率爆死でおなじみのフジテレビ、なんでもあのポカポカは番組延長が決まったということで、打ち切りは逃れたということでくす玉割っておりましたけれど、フジテレビがこの記者会見の中継の場に行かせたのかですよ。フジテレビがですよ、なんとキムタクだったんです。キムタクをあの記者会見の場に招いていたんです、派遣していたんです。白がこう言ってます。フジテレビのなフジテレビのアナウンサーで木村拓哉さんって言うんですよ。ちょっと字が違うのかなってところなんですけど、キムタク、フジテレビのキムタクを記者会見の場に送り込んでいるという、まさに狙い。でもみんなが真面目にというか、特にジャニーズ事務所のファンの皆様はどうなのかな、あ東なんて見ているところに、キムタク、木村拓哉さんなんですよ。フジテレビ社員の木村拓哉さんなんですけれど、ジャニーズ事務所がどうなるか分かんないんですけれど、フジテレビの多重事故のような失敗をまざまざと見せつけられて、なんだかなと。そして東京新聞望月磯子記者のうざがらみがまさに地上波デビューしまして、これマスゴミの信頼が地の底に落ちた、このことをちょっと今日は確認しておこうと思う今日この頃でございました。